さあ、いよいよ始まります。ガエートーナメント2023。今年は琉球ドラゴン10周年。そんな年に他団体選手に優勝を取られて言い訳がないです。今回エントリーされている田村さん、絶対に取らせない。僕が1回戦ゴサマルさんに勝って必ず今回のトーナメントを制覇したいと思います。ゴサマルさん、1月29日は正々堂々戦いましょう。怖いゴサマルさんを期待しています。今週日曜日、トーナメント1回戦ということで、ティーランシーサーと当たるわけですが、まあ、強さがないということで、言っておりますが、まあ、プロレスは強さだけじゃなくて、怖さもあるということを、彼に、存分味わっていただこうかなと思っております。でそれでね、次の早期戦に向けて、万全な準備をして、トーナメント優勝したいと思うので、ぜひ皆さん、29日見に来てください。私の外衛トーナメント初戦までもうあまり日にちがありませんが、まだ、いいアイデアがちょっと浮かんでないので、まあ、少し心配ではあるんですけれども、まあ、私も簡単に得られるつもりはもちろんありませんので、今までKJAXが経験したことないようなプロレスを仕掛けていきたいと思います。その上で勝つのは私、ハイビスカスミーです。多分そうだったらいいな。ルーキージャイアントプロレス。いよいよ1月29日、試合が迫ってまいりました。はい、チラウミセイバー、はい、セイバーさんがね、なんかツイッターだったかな、美咲と遊んでやるって言ってくれているので、どんな遊びをしてくれるのか今からワクワクしております。うん、なのでね、あの皆さん日曜日、とても楽しい時間が見れると思うので思うので、ぜひたくさん見に来てください。お待ちしております。おい、なんだこのカードは。こんなカードやる意味あんのか。美咲、お前は俺が遊んでやるよ。ルーキージャイアントプロレス。さあ、今週は俺のガエトーナメント初戦が始まる。2020年に優勝してから怪我やアクシデントで2年は出場できていない。そのフラストレーションを今年のガエトーナメントで思いっきりぶつけてやるぜ。ゴサマル、ティーランシーサー、誰と勝ち上がるかわからんが、誰が勝ち上がってもいいよ。俺はしっかり準備できている。今年優勝するのはこの俺、ウルトラソーキだ。ルーキージャイアントプロレス、ウマンチオーザー竜王チャンピオンシップ。
俺が止める。そのベルトをこの俺が引っぺがしてるからだ。おい琉球ドラゴン、この俺が第12代竜王ヤマトだ。俺が琉球ドラゴンの支配者だ。次の挑戦者は誰だ。ガエートーナメント1回戦敗退の首里城。おいジョー、お前がこのベルトがおもちゃだということを証明してくれたな。ガエートーナメント1回戦敗退の首里城、お前でも挑戦できる。このベルトは単なるおもちゃだ。俺にとっては単なるおもちゃに過ぎない。この俺が最後の竜王だ。最後の竜王の最後の仕事は琉球ドラゴンを終わらせることだ。ジョー、抗ってみろ。この俺に抗ってみろ。この俺は竜王だ。最後の竜王だ。